どうも、ティラミスです。ってわけで、本日はね、数ヶ月前までガチで光栄武器最強と言われていたリッターが、なぜ最弱の棒切れと今呼ばれているのかっていうのを話していこうと思います。で、これ、スプラ YouTuber によくある、嘘なんじゃねえのって思った方もね、いると思うんですよ。なんですけど、これ、マジのガチで、この間の大会の使用武器みたいな、載せておくんですけど、マジで、いないです。なんならスクイックリンくん参戦しちゃってるっていう。もうスクイックとリッターの使用率が同じっていう。これ、やばいんだよね、本当に。数ヶ月前だったら、これ、ほとんどリッターでもおかしくないんだけど、今やラピエリとか、ジェットとかがいて、で、主になんで、じゃあ抱きついかっていうと、そもそも今の環境、狙える場面が少ないんですよね、敵を。これ来るな。うぃ、ちょっと待ってね、これやるわ。オッケー、あれ?やれると思う、それ。みんなで、頑張れ。ナイス、ありがとう。で、なんで狙えないかっていうと、ジェットスイーパーのマルチミサイルハイプレの回転率がやばすぎるのと、インクアーマーがほとんどの編成にいるんで、当てたとしてもアーマーで耐えられちゃうっていう、すごいね、チャージ扱いが、今ね、苦しそうにしてるのをよく見ます。この間チャージャー使ってる人の放送を見たんですけど、ジェットスイーパー練習してました。それぐらいチャージ扱い苦しんでるっていう。確かに、あれしか、ジェットスイーパーが本当に強いんだよね。まあでも相手にする分には全然リッターきついなって思うんですけど、まあ僕の使ってる武器がケルビンで硬直があるんで、チャージャーに抜かれやすいっていうのはあるかもしれないんですけど。で、なんでこうやってリッターの話をしてるのに僕がね、スプラスコープを持ってるかっていうと、まあリッターが当たらないからという。まあ当たらないなら濡れるスプラスコープを使った方が味方負担になんないんじゃないかな、みたいな。でもスプラスコープ今、ちょっと熱いと思ってて、その理由が、リッターって何が強いかっていうと、射程誰にも負けないっていうとこだと思うんですよ。なんですけど、なんですよ。何を言ってるんですよ。射程誰にも負けないんですけど、マルチミサイルとハイブレに射程負けてるっていう、リッター使っててチャージしてたらハイプレイ撃たれて、撃てなくなるみたいな、よくあると思うんですよ。そんな感じで、射程をあんまり活かせないというか、まあ、だったら、濡れるし、チャージも早いスプラスコープのが強いんじゃないか、みたいな感じで、スプラスコープ強いんじゃないかな、みたいな。まあ、僕はね、リッター使えないんで、リッターチャージ遅いのと、すごいね、プレッシャーがかかるんだよな、自分で使うと。こっちはいっぱい撃てるから外しても、まあ、インクいっぱいあるしって感じだけど、リッターってインクないから、外した時に、マジでごめん、うわ、また外した、マジでごめんって、負のね、ゲージが溜まってしまう。心のね、ソウルジェムがもう濁る。リッターを使うと。まあ、抜かなくてもこうやってボムラッシュで、オッケー、ボムラッシュで、やばくね?やばい!てか、今思ったけど、こっちの編成やばいな。チャージャー2枚にお風呂っていう前線がいなさすぎる。相手もリッターアイドルだけど、こっちのがやばいな、編成。待って、待って!マジか。あー、やって、誰か頼む、マジで。当ててもアーマーが。桃田溜まる。やったでかすぎる。乗れ、あと一人乗っていいよ、誰か乗って、おい、危ない。ちょっと君たち今下から敵狙ってたけど、多分櫓乗った方が良かったぞ。これはちょっと言わせてもらいます。今のは、ま、勝ったけど乗ってよかったと思う。見てないふり大作戦。残念。しかし、スプラスコープなら大丈夫。ボムラが最強すぎる。で、ギアね、スペゾも積んでるんで、無限ボムラ。
ナイスナイス。もう勝てる。もう勝てる。やったやった。危ねえ、マジで。ミサイル使われたあたりから、本当に怖かった。で、次の試合はね、結構話していたあの武器使ってやっていきます。はい、というわけで、今、スプラトゥーン界隈をざわつかせている、超害悪武器のね、ジェットスイーパー無印、使っていこうと思います。こいつの存在が、チャージャーを苦しめてると言っても、過言ではない。マルチミサイル撃つだけだったら、バリアブルのが強いなって最近まで思ってたんですけど、ジェットスイーパーもね、すごいいいところがあるなって、気づいて。てか、この武器ね、結構知らない人もいると思うんですけど、一発の、うおい、やるね。一発のダメージが32なんだよね。実は。だから3発当てたら96。だからちょっとでも敵が陰空踏んでたら3発で倒せるっていう。だからメインが要するにめちゃくちゃ強いと。バリアブルよりは瞬間的な塗りは弱いんですけど、ヒル能力が高いっていうのと、まあ、あと、エリアを塗るっていう動きはしにくいんですけど、なんかこうやって、射程を活かした塗り方をすると、塗りの効率自体は悪くないっていう。難しいな。なんか例えば、ケルビンって塗り弱いんですけど、イカスフィアで瞬間的に塗れるから、エリアは結構塗れるみたいな。なんかそういう感じで、ジェットはエリア塗れないんだけど、塗りの効率的には結構いいみたいな。この試合、チャージャーに地獄を見せるわ。まあ、とか言って、もう一回抜かれちゃってるんですけど。詰めれないかな。いるな。47か、アカウント。で、ギアね、乗っとくんですけど、こういうギアがね、最強だと思う。てか、めっちゃいい気がする。ちょっと、メイン性能をつけて、残りスペゾーを積みまくるみたいな。カバーに。リードは無理だけど、2対4状況でも、結構抑えれるから。いや、このメインがね、マジで強い。食いもなくても全然戦えちゃう。あ、ごめん。ただね、こういう時の塗り意地が、バリアブルと違ってできないっていう。なんか今まではバリアブルと、ジェットスイーパー同じみたいな感じで思ってたんですけど、使ってみると、全然違うね。潜伏キルとかバリアブル狙えるんで。本当に、いいとこが違さすぎる。リードはしたいな、頑張って。まあ、すごいね、ちょっと地味な視点になってると思うんで、これは味方やられてるから一旦維持をしたい。ポイズンで結構、ダメ。地味だから、丸みさ撃つたびに好きな食べ物を言うことにするわ。それ、いいんじゃない？好きな食べ物言っていきます。いやー、そこやらしいガチで、いるんだよ。あ、帰った。ぬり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 。いやー、マジで神ゲーだ。これがいっちゃん強い。正直。こんなマルチミサイル撃って、こういう立ち回りしてたら、リッター狙えないよね、そりゃ。ずっと丸ミサ撃ってるもん。ウニ。寿司の中では僕、ウニがね、一番好きですね。美味しいやつと美味しくないやつ、ウニあるけど、そのね、当たりか外れかのワクワクを楽しむのがいいんだよね。塗り意地。リードは取ってるから、なんならカウントもっと進む。いや、このね、圧。バリアブルにはできないところ。この圧。おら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 、ブレすぎやろ、弾。ジャンプ打ちしすぎるとさすがにやばいな。丸いさ溜まりまーす。ぬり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 。びっくりドンキー。びっくりドンキ美味しいんですよね。まあ、ちょっともう好きな食べ物、まあ、ね、飽きたと思うんで、ちょっとやめます。ちょっとね、こういうのしつこくやると面白くないんだよね。正直な話。みんなも思ってたでしょ、正直。もう、何も言いません、逆に。もうこっから1分何も喋らない動画になります。喋ります。これ維持できない。こういうとこがね、ちょっと、きつい。いや、維持できるか。バリアブルだとね、こういう塗り地に関しては簡単にできるんだけど、塗れないからもうこうやって敵に圧かけるしかない。まあ、ただこの圧が強い。
任せろ任せろ、俺が守護神になる。これ帰るのも視野に入れた方がいいな。帰ろう帰ろう。で、ラスト打開で残り30秒だから。で、カズマ頑張ってるから入れるわ、これ。てか、敵右にいないんだ。全員左いるけど。これ左から誰も行ってないのがちょっと怖いけど、ここで垂れ流ししとけば多分勝てると思うんだよね。これ勝ちじゃね？え？え、もう勝ったこのゲーム。負けるしないんだけど、チャージャー届かない。チャージャー届かない。俺マルチミサイル撃つから。マルミさんの方が射程長い、チャージャーよりも。はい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 。はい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 。はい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 。マジで強すぎる。今のマジで負ける気しなかったんだけど。こっちカウント勝ってたから、もう右高行って、一生塗ってストップかけつつ丸ミサ連打してたら、絶対いつか打開できたもんね。やばすぎる、この武器。マンタのガチエリア、パワーは2390と。で、番外編になってます、ここからは。唐突にゴーニーベッチュ使います。っていうのが、前回の動画で、ゴーニーベッチュは前線じゃなくて、ちょっと後ろで立ち回るのが強いみたいな感じで、話したんですよ。なんですけど、その時ゴーニー使ってなかったんで、そういう話をしたっていうだけで。なので、ちょっと、維持をするゴーニーベッチュの立ち回りを、実践していこうかなと。で、ギアはね、こんな感じで、普段ね、ゾンビつけてることが多いんですけど、完全にね、維持するためのギアにしてきました。まあ、正直、こういうギアがね、一番強いです。まあ、なんでいつもゾンビつけてるかっていうと、前に詰めるための練習っていうのがあって、これ結構おすすめかも。例えば、ジェットスイーパーでゾンビ詰むみたいな、それってありえないことだと思うんですけど、ゾンビ詰むと詰めるっていう動きは、しやすくなるんで、ゾンビで詰める練習をして、待って、怪物だよね。さすがに吸盤から割るのが早すぎた。ゾンビギアで攻める練習をしてから普段のギアに戻すと、攻めるのが上手くなるっていう。もう攻めるための練習にゾンビ積んでるみたいな感じですね、普段は。だから今日はもう練習とかじゃなくて、ただひたすらに勝つに行くためだけのギア。あんまり前には出ません。安定卓で勝てるからな、ゴーニーベッチュ、マジで。これとかもあんまりリスクを犯してないんで。一旦引こう。濡れる武器っていうのは、後ろに引いてても強い盤面っていうのがかなりあるんで、こういう時にね、塗るっていう行動が強いんで、塗りが弱いケルビンとかでこういうちょっと後ろ目で立ち回るとすごい塗り負担になっちゃうんだよね。ただこの武器は、このそんなに前に出なくても、今こうやってシールドを貼って維持してるだけでもナイス玉もすぐ溜まるんで、維持してるだけでプラスになるっていう。もしや味方のキャンプが前に出てくれるからめっちゃ動きやすいな。前に出てくれる人がいないとこういう維持する立ち回りって、成り立たないんですけど、キャンプが出てくれるからもうひたすらにこうやってエリアだけ止めて、やべえ、エッチすぎる、これ、さすがに。エリアだけ止めて失礼しますって帰るの、やばくね、今の。シートなんだよな、塗りが。塗り武器だから。こんにちは。エリア止めに来ました。よかって維持して安定卓を取ってるだけで、ナイス玉が溜まるんで、来てくんないかな。やった、あとチャージャーだけだ。マジで強え、これ。変に難しいことをしてないけど。このね、2番目の立ち回りが強すぎる。一番前の前線張るってなるとこうやって塗りみたいな動きできないけど、味方がね、前に出てくれたら、基本的に維持でいいんで。こういう動きしてる時が一番、ゴーニーベッチュの武器性能が出てる気がする。塗る塗る塗る。ジェットスイーパーとかよりもよっぽどね、塗り強いんで。よっぽど。てか、どんぐらい塗り強いんだろう、ゴーニーベッチュって。いや、ごめん。怪物吸盤ボム。マジで壊すの早いな、シールド。若葉シューターとかにはさすがに負けてるかな。でも、ザップよりは塗り強いと思ってます。マジで、でかすぎる。一滴一滴が。まあ、エリアだけ稼いで。
これ、公家の人やられちゃってるから、ちょっと意地気味で。いい、全然そのデスは大丈夫。味方がデスしたら、こうやって耐えると、シールドを使って。オッケーオッケー。いやー、これでエリアストップかけてんの強いわ。なんなら一人でもう、いけちゃうよ、これ。オッケーオッケー。いや、大丈夫大丈夫。キャンプの人多分ゾンビだし、いい。味方がね、前出てくれれば、俺がこうやって安定卓を取り続けられるから、もう一生シールドあるから、キャンプの人が5日、もう3回に1回ぐらいキルしてくれれば全然大丈夫。任せろ、任せろ。いけ、キャンプ、やってくれ。かばしたい。意地はする。残り30秒だし、もう全然詰めなくて大丈夫。オッケーオッケー、大丈夫。もう前でやられてくれる分には、もう時間稼いでくれれば、こうやって、ナイスワンも溜まるからな。2番目ゴーニーが強すぎる。2番目ゴーニーってか、キャンプの突っ込むタイミングとかが結構うまいな、これ。てか、イモらずに、とりあえず前出てくれるから、それしてくれるだけでありがたすぎる。ナイスー。楽に勝てた、すごい。なんか、いつものね、ゴーニーと全然立ち回り違うと思います。ガチで、勝つことだけを考えた、意地型ゴーニー。これがね、すごい見てて、ゴーニーって塗り強いんだなっていうのも、わかりやすかったと思います。強すぎる。ナイス。キャンプが MVP。